次元の34。聖書によるとダビデの死、ダビデがアビメレクの前で狂気の人を装い追放された時に、どのような時も私は主を称え、私の口は絶えることなく賛美を歌う。私の魂は主を賛美する。貧しい人よ、それを聞いて喜び祝え。私と共に主を称えよ。一つになって皆をあがめよう。私は主に求め、主は答えてくださった。脅かす者から常に救い出してくださった。主を仰ぎ見る人は光と輝き、恥ずかしめに顔を伏せることはない。この貧しい人は呼び求める声を主は聞き、苦難から常に救ってくださった。主の使いはその周りに陣を敷き、主を恐れる人を守り助けてくださった。味わい、見よ、主の恵み、深さを。いかに幸いなことか、身元に身を寄せる人は。主の聖なる人々よ、主を恐れ敬え。主を恐れる人には何も勝てることはない。若獅子は獣がなくて飢えても、主に求める人には良いものの勝てることはない。こらよ、私に聞き従え、主を恐れることを教えよう。喜びを持って生き、長生きして幸いを見ようと望む者は、舌を悪から、唇を偽りの言葉から遠ざけ、悪を避け、善を行い、平和を尋ね求め、追い求めよ。主は従う人に目を注ぎ、助けを求める叫びに耳を傾けてくださる。主は悪を行う者に御顔を向け、その名の記念を地上から絶たれる。主は助けを求める人の叫びを聞き、苦難から常に彼らを助け出される。主は打ち砕かれた心に近くいます。悔いる霊を救ってくださる。主に従う人には災いが重なるが、主はその全てから救い出し、骨の一本も損なわれることのないように彼を守ってくださる。主に逆らう者は災いに遭えば命を失い、主に従う人を憎む者は罪に定められる。主はそのしもべの魂をあがなってくださる。主を酒どころとする人は罪に定められることはない。公益通報報道局からの新企画発表のお知らせ。ここまで視聴してくださった皆さん、ご視聴ありがとう。今回から公益通報報道局は新しい企画を始める。その企画というのは、皆さんに実感を教えるコーナー。皆さんお待ちかね。日本にまともな規則が誕生します。では、早速行ってみよう。これは、出エジプト記20章に書いてある実会の一部。そして、これは一体どういう経緯で、主からモーセに告げられたのか。まず、聖書の19章、シナイ山に着く。というところから説明していこう。まず、イスラエルの人々はエジプトの国を出て、3月目のその日に、シナイの荒野に到着した。彼らは、レフディムを出発して、シナイの荒野に着き、荒野に天幕を張った。イスラエルはそこで山に向かって宿営した。モーセが、神のもとに登っていくと、山から主は彼に語りかけて言われた。ヤコブの家にこのように語り、イスラエルの人々に告げなさい。あなたたちは見た。
私はエジプト人にしたこと、またあなたたちをわしの翼に乗せて私のもとに連れてきたことを、今もし私の声に聞き従い私の契約を守るならば、あなたたちはすべての民の間にあって私の宝となる。世界はすべて私のものである。あなたたちは私にとって祭司の王国、聖なる国民となる。これがイスラエルの人々に語るべき言葉である、と書いてある。つまりこういういきさつがあって、この言葉が後にモーセがシナイ山に登った時に実会の一部としてここに書かれてある言葉が与えられている。そしてこの出エジプト記20章に書かれてある、まずこれを読んでいくと、私は主あなたの神、あなたをエジプトの国、奴隷の家から導き出した神である。あなたには私を置いて他に神があってはならない、ということである。つまりこれは偶像崇拝というものを主は禁じているということである。偶像崇拝というのは、まあ簡単に説明したら、聖書によれば、あなたはいかなる像も作ってはならない。上は天にあり、下は地にあり、また地の下の水の中にある。いかなるものの形も作ってはならない、というものである。つまり、その主というのは生きてる主であり、命がない主ではない。であるから、あなたには私を置いて他に神があってはならない、と主はおっしゃっている。あなたの状況にここに書かれてあることを置き換えてみると、私は主、あなたの神、あなたを苦難の場所、区域などから、そしてあなたが奴隷の場合、そういう状況から助け出してくれた神、ということになる。そのためにあなたにはその人を置いた他に神があってはならない、ということになる。あなたはそういう人に感謝の気持ちを持っているだろうか。あなたはその人に助けてもらったのであれば、きちんと恩返しをし、その恩を忘れてはならない。出エジプト記20章に書かれてあるこの言葉は、現代の日本、そして今の地球のどの国であっても通用する考えではないだろうか。私たちの暮らしにとって、実会というのは身近なものであり、それは私たちの暮らしを支えてくれる、とても大事な考えだ。私たちはその考えを忘れないようにいつまでも覚えておこう。これが広域通報報道局からの本日のあなたへのプレゼント。今日は聞いてくれてありがとう。これからも広域通報報道局と共に、私たちは一緒に成長していこう。そして良い関係、そしてあなたに今後の幸福があるように祈ります。イエス・キリストの何より、私たちは真理や義にかない、幸福に生きていきましょう。では今日は来てくれてありがとう。